どうも皆さんこんにちは。ミステリー作家の七尾よしです。はい。アンノーンのね、第3話。TV、これはテレビ朝日か。テレビ朝日、毎週火曜日夜9時からのアンノーンですけど、今回が第3話ということで、視聴直後の感想動画となっているわけなんですけども、まだ見てますよ。まだね、離脱してない。いやー。アンノン第3話なんですけど、どうですか皆さん、これ面白いですか？なんかね、まあこのね、主人公闇原こころちゃんが吸血鬼設定なんですよね。吸血鬼という設定で、お父さんとお母さん、そして弟くんがね、やっぱりこの3人も吸血鬼で、吸血鬼なんですよ。で、今回ですね、第3話でやっとですね、虎松の秘密がちょっとだけ、まあ、明かされて、それがまたこう、詳細はまだはっきりはしないんですけど、まあ、なんとなく明かされて、第4話に続くということで、まあ、テンポがね、ほんとよろしくないんですよ。こんなの第1話でね、心ちゃんが吸血鬼で、虎松が、まあ、のお父さんが殺人犯ということは、なんか、別に隠すようなね、こんな、引っ張るようなもんでもないじゃないですか。浅田虎松のお父さんがね、過去に人を殺していて、その殺人犯の息子であると。まあ、そのことを隠して、今まで生きてきたわけなんだけど、いやー、こんなね、第3話の終わりまで隠すようなこっちゃないと思うんですよね。非常にね、テンポがよろしくないんですよ。で、一番やっぱり気になるのが、このドラマに入っていけない一番の原因は、何と言ってもね、心ちゃんが吸血鬼設定っていうところなんですよね。なんかこのドラマ、吸血鬼設定あんまり関係ないんですよ、今のところ。もう本当に吸血鬼がこうコメディのネタにしかなってないんですよね。で、それがまたね、その掛け合い、お父さんとかお母さんとか、それ以外の人たちとの掛け合い、吸血鬼をネタとした掛け合いがあんま面白くないっていうか、毎回毎回ね、一応工夫はしてるんですよ。血のケチャップだとかね、チラミスだとか、まあ、主に食べ物系でね、なんかこう、血の、まあ、血液を含んだ食べ物をちょっとこう、ギャグにしてるっていうか、そのぐらいなんですよ。あと結婚式とかね、吸血鬼同士のウェディングは、ファーストキスならぬファーストバイトだとか、あとこう、棺桶に入って入棟式、串刺しにする儀式だとかね。あとなんか、牙をね、取り付けるそのアクセサリーだとか。まあ一応ね、笑わせようというか、一応このコメディとしての小ネタはいっぱい仕込んであるんですけど、あんま面白くないんだよね。それで笑うのって、中学生ぐらいまでだと思うんですけど、中学生でもね、結構しらけるんじゃないかなって。ちょっとお寒いギャグとかやりとりが続いてて、まあ、なんていうか、もうそろそろね、第3話も見てると、もうそのやりとりももういいよって感じでね、お腹いっぱいですって感じで、あんま面白くもないし、笑いもしないし、なんか逆に冷めちゃうっていうかね、寒くなってくるんですよ。まあ、一生懸命ね、つまんないギャグを、この役者さんたちが一生懸命面白くしようと、一生懸命頑張って演じてるんだけど、もうこれも明らかにシナリオが悪すぎて、空回りしててね、なんかもう見ていて痛々しいっていうか、役者さんたちが気の毒だなーって。もう頑張って、例えば吉田鋼太郎さんとか、麻生久美子さんとかね、一生懸命こう、面白おかしく演じてはいるんだけど、いかんせん彼らの演技力をもってしても、このね、しょうもないシナリオ、セリフ劇は、ではどうにもならないわけですよね。いやいやいや。で、今回、まあなんていうかね、あと殺人事件ですよ。まあ少しずつこう殺人事件がね、小出しにはされていくんですけど、まだこの第3話に至っても、まあちょっとなんかこう、女性が殺されたっていうこととね、あんまり進展していないんですよね。クリーニング屋に持ち込まれたハンカチに付着した血液、まあこれが
今回の被害者の今村春奈さんという女性の血液であることが判明しているわけですよ。でその血液なんですけど、血液が付着したハンカチは、この町のクリーニング屋ですね、このクリーニング屋なんつったっけ、ここ、ワッショイクリーニングに持ち込まれていたのかな。でその時に対応したのがこの店主、梅干し屋の店主の、梅干し堂の店主のこのおばあちゃんなんですけど、でまあその誰が持ち込んでたか、なんかヘルメットをかぶってたとか言ってたかな。うん、でまあ一応聞き込みはするんだけども、今回この虎松が、このハンカチを持ち込んだね、血液の付着したハンカチを持ち込んだ客が誰なのかって聞き込みはするんだけど、まあ要領を得なくて、なんかヘルメットかぶってたとか、まあ男なのか女なのかもわかんないみたいな感じで、まあ要は全然わかんないわけですよ。で今回ですね、虎松がこの殺人事件の捜査本部、まあ捜査に参加することになると、その相棒ですね、まあ普通この、捜査っていうのは捜査会議とか捜査本部が立てられた時は所轄の刑事と、所轄とかまあ派出所の刑事と、捜査一課のね本部の本庁の刑事がタッグを組むことに なるわけなんだけど、この虎松はですね、闇原蓮捜査一課の警部補、闇原蓮とタッグを組むことになるんですよ。でタッグを組んだ時にはですね、彼が心ちゃんの弟だってことを知らないんですよね。まあ、心の弟ってことは彼も吸血鬼なんですよね。まあ、知らない状態でしばらく一緒に捜査するんですが、まあ、後にね、私は心のお姉ちゃん、心が姉ちゃんですっていうことでね、今まで弟がいるっていうことをね聞かされてなかったんですかね、同じ警察官であるってことは聞かされてなかったのかな、自分のことレンって言ってましたけど、心の姉ちゃん、心姉ちゃんの弟ですと。まあ結婚すればね義理の弟になるし、こちらからすれば義理のお兄さんってことになるわけですよね。でそれでちょっとびっくりするみたいなね。で、この虎松も相変わらず、第3話の終わりまではね自分の秘密、出自の秘密をひた隠しにしていて、まあ、結婚するにあたってね、まあ、例えばの過去の写真をスライドショーで使うからっていうことで子供時代の写真とか両親の写真とかを出してくれって言われてるんですけど、写真はの提出は固くなに拒むし、心もねあの両親が、虎松の両親に挨拶をしたいって言ってるけど親父は死んだだのね、じゃあ墓参りって言ったらいやそれもいらないとかって切れ出したりとか、とにかくひた隠しにしているわけですよ。でこれがね第1話第2話ずっと続いて第3話でも、まあ、終わりの方までねひた隠しにするんですけども、まあ、最後の最後で、虎松のお父さんは、殺人犯なんだってこと、それはね どういう状況で告白したかっていうと、心が、まあ、ちょっとなんか疲れちゃって家に帰ってきた時寝ちゃったんですよね。それを彼女をベッドに運んでその寝ている彼女に、まあ、こう話しかけるような形で実は自分の父親は、人を殺した殺人犯、僕は殺人犯の息子なんだってことをこう寝ていると思ってね、まあ、告白するんですけど実は心寝ていなかったっていうことですね、まあそれで今回話が終わって第3話第4話に続くってことになるんですけども、あとそれ以外にもですね、今回やっぱりこの鏡ですね、このイケメンカメラマンの鏡ですね、やっぱりなんか心ちゃんになんかちょっと執着しているというか恋愛感情を抱いていて、まあ虎松にもちょっと接触したりとかしているんですけど彼もなんかちょっとありそうな感じなんですよね。で心ちゃん、夜夜道歩いていたら、ちょっとこう男性に襲われるんですよ、刃物を持った男性で、それもしかして今巷で起こっている殺人事件の犯人なのかなと思いきや、一応ですね彼女を襲ったのはなんつったっけ、エキサイト西田っていうね、なんか プロレスラーか何かかな。で彼女が、ちょっとこの不倫現場をスクープしたターゲットなんですよ。だからその口封じのために、まあ、心を襲ったんじゃないかなっていう感じでしたね、まあ、なのでどうやら殺人事件とは今回関係なさそうです。はい、というわけで、虎松のお父さんが殺人犯でそれを彼はひた隠しにしていて、
なんか最近そんなドラマ、映画見たなと思ったら、そうですね、ビレッジがそうでしたよね。横浜流星さん主演のビレッジ、横浜流星さんのお父さんが、犯罪者だったっていう、殺人ではないのかな、犯罪者だったっていうことで、まあ、村で虐げられてるみたいな、村八分みたいなね、虐げられてるっていう設定でしたけど、はい、まあ、今回この虎松が、お父さんが殺人犯だったと。まあでもなんかこう、結婚するんだから、それ隠してもしょうがないと思うんだけど、例えばお父さん、このね、両親に対して会いに行くとか言ってる時に、それをこの段階でも結婚式場を決めるとか、もうそんな段階で両親のことをひた隠しにするっていうのもね、ちょっと不自然っていうか、もう考えられないですよね。だってそんなの隠し通せるわけがないし、いつかはね、告白しなきゃいけないんだけど、そんなのまずは結婚する前に告白するべきじゃないですか。ね、だって結婚、それも離婚してるわけですからね、この人。だ結婚する前に、婚約する前に告白することじゃないですか。大事なことですもんね。自分のお父さんが殺人犯だって。まあ一生関わる、彼女、心ちゃんにも一生関わってくる問題なのに、それをこんなね、結婚だとか結婚式場をどうするっていう、もういわば婚約しているわけですよね。それをずっと黙っている。でも女の隠し通せるわけがないのに、なんで黙っているのかってもよくわかんないですよね。不自然。だからこう、それは虎松が心ちゃんに隠しているというよりは、なんか僕たち視聴者に隠しているって感じ、僕たちをの関心を引っ張るがためだけに、なんかこの虎松が虎松の秘密をね、引っ張ってるだけにしか思えないんですよね。まあ非常に不自然というか。だって結婚した後、そんなこと、結婚してからそんなこと言ったって、いや絶対結婚前にバレることだし、まあそれによってはね、婚約破棄とかになっちゃうかもしれないし、婚約破棄なんて言ったらね、お金、まあある意味ちょっと賠償金みたいな、慰謝料みたいなのも請求されるかもしれないし、まあ何にしても、真っ先にそれを伝えてね、告白、ちゃんとこう伝えなきゃいけないことなのに、それを隠しているっていうね、なんかよくわかんないですね、このドラマ。はい。というわけでね、で、第3話まで進んだんですけど、実は第1話からほとんど話が進展してないんですよね。結局、毎回毎回、こころと、吸血鬼家族と、虎松のね、大して面白くもないバカみたいな掛け合い。あと、まあ、殺人事件が、ちょっとこう、この街で、なんつったかな、栄海町っつったかな、栄海町で殺人事件が起きてますよっていう情報が、ちょくちょく、出てくる血を抜かれた殺人事件で、それもそんなにこう捜査が全然進んでなくて、僕たち視聴者は一体何がどんな事件なのかってのもよく分かってないんですよ。血を抜かれた事件みたいなね。どうも、吸血鬼がやってるっぽい事件なんですけど、で、虎松も虎松で、もう明らかにこう血を抜かれたとか吸血鬼っぽい事件なんだから、もっとこう、吸血鬼一家にファミリーに、なんか突っ込んでいくっていうかね、追求していくべきだろうし、まあ、この吸血鬼一家もですね、こんな事件起きてるの知られてないんですかね？警察もあれなのかな？血を抜かれてるとか、そこら辺の情報は秘密になってるんですかね？なんか全然なんていうか、この事件に関して、この心のお父さんお母さんがね、全く言及していないし、心の弟も、自分吸血鬼のくせに、なんか今一つこう、どの程度までね、そのことを踏まえて捜査しているのかも、なんだかよくわかんないみたいな感じですよね。で、そもそも、吸血鬼設定がこの物語、まあ、おそらく関わってくるとすれば、この連続殺人事件に吸血鬼設定っていうのは多分、まあ、血を抜かれてるわけですから、関わってくるんだろうけど、でも吸血鬼設定いるってとこですよね。別に吸血鬼じゃなくても良さげ。でも吸血鬼である以上、吸血鬼が存在するという世界観の中の出来事だと思うんで、吸血鬼が存在する以上、それに類する存在が
あるのかなと思うわけですよ。まあ要するに、例えば、吸血鬼一族のライバルとなる別種のモンスターですよね。例えば、狼男とか、透明人間とか、まあ、そういうのが存在するのかとかね。で、今回なんかこの、鏡なんですけど、ちょっとこの子も怪しいんですよね。何かこう、もしかしたら彼は殺人、今回の一連の殺人犯かもしれない。で、彼もなんとなくですけど、ちょっと吸血鬼っぽいですよね。だからこそ心ちゃんに惹かれているのかなっていう。やっぱりちょっとこう、すごく執着してるし、雰囲気が吸血鬼っぽいようなね、雰囲気を出してますから、なんか吸血鬼なのかなとは思うけど、だから何ですよね。彼が吸血鬼だからとして、だから何っていうことで、また何？ただでさえつまらない吸血鬼キャラが、また一匹増えたってだけで、物語が、それから面白くなるとはちょっと思えないというか、だからミステリーとしても、なんか吸血鬼っていうのがね、不自然にこうガーンと入ってくるから、考察しようにもね、僕たちも考察していこうかなと思うんだけど、吸血鬼の設定が今一つまだこう曖昧すぎるので、なんかこう人間にほどなく、もう限りなく近いじゃないですか、この人たち。ただ血を欲するっていう以外は、ほぼ人間なんですよね。だからちょっと怪力だとか、若干こう吸血鬼のプチ弱点に弱い的な感じで、かといって致命的なダメージを負うわけでもないというね。だからもう限りなく人間に近い吸血鬼設定なんだけっていう感じなんだけど、でそれで今回のような事件が起きていると。どうなんですかね、吸血鬼の仕業に見せかけた殺人事件なのか、それとも吸血鬼が、やってる犯行なのか、吸血鬼の犯行なのか、どちらかってことですよね。でもおそらくですね、今のところまだ出てこないんですけど、他にも吸血鬼がいる設定なんでしょうね。まあ犯人がこの中にいて、まあおそらくその犯人も吸血鬼サイドの人間なのか、それとも吸血鬼に恨みを持っていて、吸血鬼を陥れようとしているのか、もしくは、犯人は吸血鬼が誰であるのかを突き止めたくて、おびき寄せたくて、血を抜いた殺人をすることで、それによってこう吸血鬼一族がシャシャリ出てくるんじゃないかと。出てくるんじゃないかみたいな、それを狙ってるのかもしれないね。もしかしたら、例えばこの彼がね、鏡自身が、彼は人間だったとして、彼は吸血鬼の存在は知っているんだけども、その吸血鬼を探している。まあ、過去において、例えば家族を吸血鬼に殺されたとか、何かその、そういったことがあって、吸血鬼に復讐をしようとしていて、彼自身、だけど吸血鬼が、誰なのか、誰が吸血鬼なのか分かんないから、まあ、吸血鬼が引き起こしたような殺人事件をでっち上げて、吸血鬼が出てくるのを待っているみたいなね、そういう設定なのかも、おびき寄せ作戦なのかもしれないですね。吸血鬼おびき寄せ作戦なのかなと思いますね。まあだから仮にそうだったとしてもね、あんま面白くないよね。全然面白くないね。はい。もうほんとね、このドラマね、進まないんですよ。話が進展していかないから。なんか見てて毎回似たようなね、茶番劇を見せられてるだけで、その割に話が進展していかないからね。なんかちょっともうそろそろね、脱落しそうな感じなんですよ。ちょっと視聴率見てみましょうか。これダメでしょうね、視聴率。これで、第2話、前回第2話は落ちてると思いますよ、視聴率。アンノン。いやー、やっぱ落ちてますね。結構落ち込みひどいですよね。だって、第1話が 7.6 って、まあ、かもなく、不可もなくといったね、そんな高くもない、視聴率なのに、第2話 1.5 ポイントも落ちてますからね。ただでさえ低いのに、そんな高くもないのに、1.5 ポイントも落ちてますから、
これ裏番組が強かったとかなんかあるのかもしれないけど、いやこれはね第1話を見て離脱した人がめちゃくちゃ多いからじゃないですかね。結構ちょっとね落ち込みが、でもまあ同じ火曜日の22時の王様に捧ぐ薬指、あこれも同じだ、ほぼ同じ落ち込みをしている。やっぱりね 1.5 ポイントも落ちるっていうと、まあ 10% のね 10% を超えている視聴率だったら 1.5 ポイントぐらい落ちてもいいと思うんだけど、 7.6 に対して1.5 はちょっと大きいですよね。ソレパクもそうですもんね、6に対して4.5 で 1.5 落ちてますから、ちょっと厳しいですよね。ペンディングトレインはね、1% 落ちてないですし、ドクターチョコレートも 1.5、 ここもあんま今一つピンとこないから 1.3 か。まあラストマンはね結構踏ん張ってますよね。確かあれじゃない、第2話の、裏番組、ほら中井くんと中井と松本さんのやつ、松本中井っていう番組で、ほら香取慎吾がね6年ぶりに、中井くんと共演するっていう、なんかそんなバラエティの裏番組ありましたよね。あんな強力な裏番組を持っているのに、ぶつかっているのに、この視聴率ってすごくないですか。確かここですよね、9月の、日曜日の21時でしたよね。違ったっけ、違ってたらごめんなさい。はい、という感じで、ちょっと視聴率的にもね、このドラマはやっぱりちょっとストーリーがちょっとこれ無理っていうね、やっぱり吸血鬼設定が無理っていう感じで離脱した人多いんじゃないですかね。だってこれ原作がね、ないんですよね。原作がなくてオリジナル脚本なんですよ。例えばこれがね漫画とかときめきトゥナイトみたいな漫画とかそういう原作があってこういうストーリーだったらまだ受け入れられるんだけど、オリジナル脚本でいきなり何の脈絡もなく吸血鬼設定ですって言われてね、で大人の見るドラマじゃないですかこれね、中学生や高校生が見るドラマじゃないですよね。視聴対象はまあ30アラサー以上の大人じゃないですか。その大人が見るドラマで脈絡もない吸血鬼設定、ヴァンパイア設定ってちょっとやっぱ厳しいですよね。でそれがね、その設定にすることでその会話とかセリフとかやり取りがちょっとこう面白ければね、なんていうかこうブラックジョークが効いてるとか、もっと大人のブラックジョークとか、その吸血鬼ネタのブラックジョークとか、そういうのがねあるのであれば、まあ、楽しめると思うんですけど、まさにこれ中学生とかが小学生や中学生にしか通用しないようなギャグになってるので、さすがにねちょっと大人のが視聴するドラマとしてはきついのかなって思いましたけどね。今後どのようにね展開していくんですかね。一応第4話のストーリーも確認しておきましょうかね。どうかね、ついに明かされた夫の秘密、眠る心につぶやくように真実を告げた虎松は部屋を飛び出し一人涙する。まさか心が実は目を覚ましていたともつゆ知らず。これがね第2話のラストでしたね。翌朝あまりに重い秘密を知ってしまい動揺する心だが、いつも通りに朝食を食べる虎松の様子を見て、実は寝てませんでした、あなたの告白聞いちゃってましたなどと言えるはずもなく、悩んだ末に昔から虎松を知る先輩警察官笹塚を、よよ塚を呼び出した心は、虎松の父が20年前に巻き起こった、一家殺人事件の犯人で、その第一発見者が当時中学生だった虎松だったという衝撃の真相を知るか。なんとなくあれですね、この一家殺人事件の犯人とはされているけど、なんかちょっと実は冤罪でしたってオチがつきそうな感じがしますよね。自分の知らなかった虎松の素顔に葛藤する心、時を同じくして父親の、改造にも、虎松が殺人犯の息子であるという事実を知られてしまい、婚約は破棄だと大反対されてしまいか、
一方、春日町で起こった血を抜かれた連続殺人事件に新展開が訪れる。現場に抜くされた吸血鬼の落書きと413という数字は殺害予告ではないかと、闇原蓮が主張し始めたのだ。413の謎なら知ってますけどね。モリース・ルブランのルパンね、アルセーヌ・ルパンで813の謎っていうのはありますけど、413って何ですかね。4月13日ですかね。捜査本部の南十字と虎松は落書きをした人物の特定を急ぎ始める。さらに蓮は虎松の父親の事件もまだ解決したとは思っていないと意味深な発言を残し、そんな中、心をかばって刺され、仕事を休んでいる鏡の様子を見に自宅へ。熱にうなされる鏡を心配して看病しようとする心だが、ついつい自分の抱えた悩みを相談し始めてしまう。いつも鏡の優しさに甘えてばかりだ。そう思った心はふと鏡にありがとうと言葉を投げかける。すると鏡は突然心を荒々しく引き寄せて、夫の壮絶な秘密を知ってしまった時、妻は婚約破棄の危機の中加速していく三角関係、そしてつながり始めた連続殺人事件の謎、心虎松、そして平和なはずの春日町に殺人鬼の足音が忍び寄るか。さっきも言ったけど、自分のお父さん、身内が殺人犯っていうのは、まあ、ビレッジもそうだったけど、よくよく考えたら、あれもそうですよね。ラストマン。ね。福山雅治さん主演のドラマ、まあ僕も今レビューしてますけど、ラストマンもそうですよね。大泉洋さんのお父さんが、殺人犯でっていう設定でしたよね。どうも、そのお父さんは冤罪じゃないかみたいな流れになってますし、今回はこちらは虎松のお父さんが殺人犯で、で、その虎松の父親の事件もまだ解決したとは思ってないと、まあ、このね、蓮の発言も、これはおそらく虎松のお父さんは犯人ではなくて、濡れ衣を着せられた、まあ、いわば冤罪じゃないかっていうことをちょっと示唆しているのかなと。なんかちょっとね、同じクールのドラマに、似たような展開っていうのはどうなのかなと思うんで、まあお互いまあそんなに連携取れてないのかな。あっちはフジテレビですもんね。あっちは TBS、 日テレだったっけ ?TBS だ。あっちは TBS、こっちはテレビ朝日か。まあ、曲が違うからね、やっぱりそこまでストーリーの連携は取れてないのかな。まあどうしてもやっぱり被っちゃうことってありますもんね。同じようなネタがね、被っちゃうことっていうのはまあ、ドラマでもまあまあ、あることですから、まあ、今回ちょっとね、お父さんが殺人犯で、なんか冤罪じゃないかっていうところは、ラストマンと被ってますね。まあ、若干こうね、考察ミステリー要素もあるんですけど、話がね、全然展開していかないし、進展していかない。で、この殺人事件に関しても、あんまり情報を与えてくれないんでね、第4話でやっと新展開が、訪れるとかね、遅いよって感じですもんね。で、この虎松のね、このお父さんの秘密、あれだってもう第1話でやってくれよっていうね、3話の終わりですからね。第1話で心がヴァンパイア、心ちゃんがね、吸血鬼設定だと、吸血鬼なんだっていうことが明かされるけど、で、第1話、第2話、もうなんかこう、ほとんど話が進展せず、大して面白くのないストーリー。で、第3話もそれをちょっと引きずいちゃってますから、これ視聴率またさらに落ちちゃうんじゃないですかね。なんかね、この春クールはね、全体的にちょっと低調な気がしますね。突き抜けた作品が一本もないというか、まあ、今のところラストマンが、まあ面白い見れるドラマなのかなっていう感じで、あとはちょっと最後までお付き合いできるかどうか厳しい、どうかなっていう。で、昨日ね、視聴しました。レビューも出しましたけども、風間公親もね、ちょっともう離脱候補に入りそうな感じになってるし、このアンノーンもかなりね、厳しいですね。はい。
まあ、今のところ5本ぐらいね、レビュー動画作っちゃってるので、そろそろね、整理していきたいなと思ってるんですけど、まあ再生数との兼ね合いもありますし、どうしようかなってとこですね。なんか考察したいんですよ、これ今回ね、この春クールの中では数少ない考察できるドラマなんですよね。あとはラストマンとこの作品がね、まあ、オリジナル脚本っていうのは原作がないんでヒントがな、ね、考察しがいがあるんですけど、貴重なね、考察ドラマなのに、あんま面白くないし、考察する情報がほとんどないので、考察しようがないといったところですね。まあ今のところ僕のね、考察は、先ほども言ったように、犯人は、犯人は吸血鬼の犯行と思わせる事件を引き起こして吸血鬼を炙り出そうとしているっていうのが今のところ僕の見立てです。まあほんね、正しいかどうかは分かりませんけど、まあそんな感じがしますね。鏡が犯人じゃないかな、鏡圭介が殺人犯じゃないかなと思います。まあ何かしらやっぱり吸血鬼に、一族に復讐するとか、どうしてもやっぱり吸血鬼を見つけ出したい、もしかしたら彼自身が吸血鬼なのかもしれない。でも鏡ちょっと目立ってるからね、犯人にするにはちょっと目立ちすぎな気もするんですよね。他に犯人候補いるかな。となるとこの町の人たちになりますよね。でもこの中でこの五十嵐まつりとかはちょくちょく出てますよね。あとこの、今福梅、梅干し堂のおばあちゃんもちょくちょく出てくる。まあ編集長とか、あとここら辺の人たちはあんまり出てこないですよね。だからちょっとこの人たちが犯人だと何なのって感じしちゃいますから、まあ犯人にするのであればやっぱり圭介か、この梅ばあちゃんか、五十嵐まつり、ここら辺じゃないかなと思うんですよね。あとはちょっとね、犯人の割に登場回数が少ないぞと、いう気がしますね。あと、落書きに注目ってありましたけど、まあ、彼がなんとなくこう絵が上手い彼が落書きしてるっぽいけども、でもなんかミスリードな気もしますよね。はい、ミスリード。で、脚本がね、誰だったっけ？ああ、そうか、この人か、徳尾、この、浩二さんですけど、この方、おっさんずラブを書いてる人らしいんですよね。だからまあ、おっさんずラブだから、田中圭が出てくるし、吉田鋼太郎が出てくるみたいな感じなんでしょうね。なんかミステリーかける人なんですかね。コメディもね、正直あんまりうまいと思えないというか、もうちょっと面白く掛け合い、キャラクターの掛け合い、もうちょっと面白くできないですかね。まあ僕も小説書いてますけど、まあ確かにね、面白いキャラクターの掛け合いを書くっていうのは、なかなか難しいなとは思うんですけど、それにしてもこのドラマのキャラクターの掛け合いは、ちょっとつまらなさすぎるっていうかね、まあちょっと厳しいこと言っちゃって申し訳ない。自分のことを棚に上げて、じゃあお前は書けるのかって言われたら、僕も大したものを書けないんですけど、まあでもちょっとね、もうちょっとなんとかならないのかなっていう気はしますね。まあそんなとこでしょうか。はい。というわけでね、最近ちょっとね、動画が、続いちゃって申し訳ないですね。ドラマも結構やってるし、映画も毎日のようにね、見ているので、まあこう動画上げてるし、あとまあ俺的映画速報とかエンタメニュースなんかも結構あるので、ちょっとゴールデンウィーク中は1日動画2本ないし3本、まあ2本ぐらいにはとどめたいと思いますけど、ちょっと立て続けにポンポンポンと出ちゃう可能性がありますので、ぜひ皆さん動画の方もチェックしてくださいね。はい。最近だといくつか動画上げてますね。俺的映画速報も上げましたし、あとセイントセイヤのレビュー動画も上げました。東京 MER のレビュー、あとスーパーマリオのレビューも上げましたね。はい。
映画のレビューも上げてますし、各種ラストマンとか風間公親とか、そこら辺のドラマのレビュー動画も上げていますので、ちょっとね全部見るのは大変かもしれませんけど、よろしかったらチェックしていただけると大変嬉しいです。はい、まああとね、俺的英語が速報でもねお伝えしてますけど、映画料金がね6月から上がっちゃうんですよね。僕みたいにヘビーなね、映画館通いはかなり手痛いですね。はい、100円上がってもねたった100円かよって思うかもしれないけど、僕年間に今年は多分200本ぐらいね劇場で映画見ようと思ってるんですよね。200本って言うと100円上がると2万円変わるんですよ。で、3、4年前はもっとですね、3、4年前も100円上がったんですよね。4年前、3年ぐらい前に。4年前か。で、5年前は1800円だったのが、今200円上がってますから、200円上がるってことは、200本映画見ると、4万円上がるんですよね。本当にね、まあ、なんていうか別に映画館だけじゃないですからね。今日髪の毛切ったんですよ、あの美容院。まあ日付超えちゃってるんで昨日なんですけど、美容院行ったんですけど、なんか美容院行ったらね、まあ、同じカットとカラーやってもらって同じ美容院で、そしたら前回よりも1300円ぐらい上がってましたからね、値上がりしてましたから。うん、1300円はちょっとね、1万も2万もしませんから、僕安いところでやってるんで。それで1300円はね、もう3割ぐらい上げてるんですよね。あとね、まあ、ちょっと渋谷にある僕お気に入りの、カツ丼のお店があるんですよ。でそこいつもね1000円なんですよ。奥渋の方にあるんですけど、人気店でね、1000円だったんですけど、久しぶりに前行ってみたらね、値上げされてて1000円が1500円になってるんですよね。結構ね最近ね、もう好きあらば値上げしようみたいな風潮がすごく出てて、それもね上げ方がね1割とか、まあ、1割ぐらいにはとどめてほしいなと思うんだけど、もうひどいところになるともうこう5割ぐらい上げてるんですよね。3割5割っていうのはもう結構普通なんですよ。あと小刻みに上げるとこもあるんですよね。3ヶ月前に上げたばかりなのにまた上げるみたいなね。そんな感じで結局全体としてまあ2割3割上がっていくっていうことで、だからね本当ね4、5年前の1万円札4、5年前のね1万円札は今もその1万円の価値がないんですよね。4、5年前のね1万円札は今はもう多分7000円くらいの価値しかないんですよ。なんで貯金が10万円持ってた人が貯めてね、一生懸命貯めて10万円貯金した人は7万円の価値しかないわけですよね。まあ、そんな感じでね、ほんと生活がすっごく今後ね皆さん、まあ、僕も含め皆さんの生活がめちゃくちゃ厳しくなっていくと思いますよ。はい。なんかだからもう映画館離れとか普通に起こると思うんですよね。やっぱりこういろんなものが値段上がってきてるから、やっぱり何かをね切り捨てないとやってられないんで、まあ先にやっぱりね映画館の値段上がっちゃったから映画館離れがさらにね加速していくんじゃないかななんて、そんな感じがしますね。まあ、そうなると皆さんやっぱりあれですか、ただで見られる、民放ドラマとかネットフリックスもね値段上がりましたもんね、あれもかなりね。まあ、そのうちアマゾンプライムなんかもねガーンって上げてくると思いますよ。はい。いやーなんかちょっとね将来が不安でしかありません。ちょっと愚痴になっちゃって申し訳ないですね。はい、以上ミステリー作家の七尾よしだったんですけど、さあこのね、アンノーン、まあ、次回ちょっとね継続するかどうかはね不透明です。すいません。以上ミステリー作家の七尾よしでした。